はい、皆様どうも、マフロです。はい、今日はね、黒の空想帳に、ごくソフィア、含まれておりましたので、赤ソロで行ってみようと思います。この辺まではね、DPS でも行けるはず。さあ、それでは行きましょう。無知なる者たち、サンダラは、正面に、攻撃ですね。なので側面に移動します。でこれ分身呼んで、まずは本体が魔法を霊障します。サンダラはさっき言った正面ですね。でサンダガは、外範囲、エアロガが内範囲。エアロガを吹っ飛ばしてくるので注意しましょう。で今線がついてた人たちが、復唱しますんで、エアラゴの、あの分身の近くにいないようにしましょう。死にます。はい、で雑魚戦ですね。速攻やっつけちゃいましょう。ザコはね、ほっとくとなんかいろいろ厄介なことになるので、そこを倒せるぐらいがいいと思います。で天秤ですね。これはまずは、この位置から、ここ固定なので必ず右端に、東ですね、いるようにしましょう。2回目からはランダムです。線がついた調和もたらすものだとでも、線の多い方ですね。サンダの正面ですね。クエサ、これ、線が死の重みを知りなさい。一本一本ですけども、青い方が重くなるんで、青い方がない方を行きましょうね。あ、今危ない危ない。複合でこの本体の技も避けなきゃいけないので忘れてた。はい、1回目と一緒ですね。これ本体がまず備えて、我が分身よ、サンダが、外範囲などに近くにいましょう。我が分身よ、エアロガは、吹っ飛ばしてきます。でサンダガがこの線つながってたのこの人たちなので、この人の下ですね、分身。あ、危ない。そうだ、この技も吹っ飛ばしてくるんだ。このエクセキュートで一斉に発動しますので、サンダが唱えた分身の線ついた下にいましょう。なんかちょっとダメージ痛いな。はい、線の多い方行きますね。我が娘、英知を伝えるのです。もうちょっと走った方が良かったかもしれない。あの分身の攻撃食らっちゃった。我が娘の攻撃食らっちゃった。サンダが、あれですね、ちょっと範囲ですね。何気にこの攻撃痛いな。2本と1本なので、死の重みを知りなさい。で、あの頭の攻撃、6つ目の攻撃も避けれるようギリギリのところにいましょう。あ、勝っちゃった。まあ6つ目の攻撃は大したことない。落ちなければまあなんとかなりますよね。ちょっといい加減な。はい、それでは攻略していきました。それではご視聴ありがとうございます。次回もよろしくお願いします。ではさようなら。